ふんふんふん。どうこれ。メンズ浴衣。かっこよくない？もうよう似てない？もう自分でもなんてこれ誰も似合ってんちゃうかな思って。ちょっと自画自賛してみてんねんけど。かっこよくない？しぼない？息やろ。もうええわ。これもうだいぶ気に入った。もうなんかフォロワーさんがな、また送ってくれはったんや。もう嬉しいわ、僕。ほんま嬉しい。なあ、お誕生日おめでとう言って。嬉しいわ。こちらのアングルからもどうぞ。ええやろ。この帯がなんとも言えんな。もう、粋やわ。もう僕もこんなに嫌思えんかった。袖通すまで。はあ、もう何でも似合ってもね、もう。ほんまもう、どないしよう。なあ、もうこうやってな、記念撮影しよう思ってんのにな、もうずっといっちゃん邪魔してくんねんね。もう、後にして言うてんのにな。ちょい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 触ってくんねん。まあもう、かなんわ。僕のこと好きやねんて。もうすぐ注意しに来んねんから。何言うたら注意しに来んねん。もう困るわ。まあでもな、愛されてるっちゅうことかな。もう我慢しとこうか。なあ、いっちゃんもな、ジンベエ来てな、もうどっか行こうかな思って、おしゃれして。どこがいいかな。どこ行こうかな。な。ねえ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 。